東大向け代表のハルピョンこと橋本ルナです。こんばんは。どうも、やっほー。今日はちょっと待ってくださいね。今日はまずボンをめっちゃ回すっていうのと、あとメイクをします。なんでって思う、なんでこの時間からって思うかもしれないんですけど、なんか写真を撮るやつを普通に忘れてて、それを撮らなきゃいけないので、こんな時間なんですけど、メイクします。はい、ということで、忘れてた。でも写真なんで別にファンデーションとかはいいかなって思っちゃってる橋本さんです。すいません、こんにちは、おはようございます。やばいかな。いや、いいでしょはい、大丈夫です。もう目元だけしっかりバッチリやりたいと思います。今日のテレビのやつ見逃し配信、どうだろう、ちょっと私わからないちょっと私わからないって感じ。うん、私は姉ちゃんに録画をもう頼んであるので、はい、次にお姉ちゃん家に行った時に見ればなというか、聞ければなというか、まあVTR 自体の内容はもう私多分誰よりも先に、メンバーの誰よりも先に見てるんですよ。そう、なんでかってナレーションをしたからそう、だから内容はね分かってます、ちゃんと全部うん、全部分かってるんです。だからもうどんだけでも喋れる内容についてはそう、なんかカットとかもないから、内容はもうどんだけでも喋れるんですけど、DX って何ですか？だって DX はデジタルトランスフォーメーションの略です。イエイ。見て聞いたよ、内容ナレーションでしっかり内容入ってきました。よかった、ありがとうございます。タイトルコールもハルピョンがしてて、いやもうそりゃするでしょ、前回もしたよ前回もしたよ。そう、前回もしました。AKB48 が町工場に突撃。オタクの DX、 オタクの一番の DX って何ですか？です。はい。いつでも喋れる。タイトルコールはいつでも言えます。
レーションだからスタッフロールに名前が入ってました。そりゃ入ってます、ナレーションなんでそう、一番上に名前書いてくださっててありがとうございますって感じでした。嬉しいなって、本当に。可愛い声でナレーション向いてるなと思いました。ありがとうございます。ありがとうございます、イエーイ嬉しい、万歳。こんばんは、メイクしなきゃ。でも声好きって言ってくださる方結構いてありがたい。可愛い顔だから出るのも向いていると、ありがとうフォローありがとう、ありがとうございます、フォローしていただいて、なんかすみませんということでとりあえずメイクしていきます。あ、メイクしながらなんか適当に喋ります。何喋ろうかな、何喋ろう、マジ何喋ってほしいですか。ハルピョンがこのロケに参加していたらどうなったんだろうって思う。どうなったんだろう、全然わかんない全然わかんないけど、でも楽しそうではありますよね。そういう東京の町工場に行かせていただけるって、なんか昔から社会科見学とか好きなので、そういうなんか社会科見学が好きっていうか、なんか何を作っているみたいな感じの、あの平成教育委員会みたいなテレビのそのあったじゃないですか、何を作っているっていうやつ、あれがすごく好きだったんですよ。そうだからそういうものが作られる工程とかめっちゃ好きで、そうそうそう、だからこうやって作られてるんだとか、そう思ってますね、はい、思って思いながらナレーションしてた。でもさ、ナレーションしながらさ、やばいやばい見入っちゃダメだと思ってそう見入っちゃったらもう完全に普通に忘れちゃうから、そう喋る、あ、ここ今喋るんだったって忘れちゃうから、あ、見入っちゃダメだって思いながら、テレビ大阪でもやってて無事見れました、よかった、ありがとう、嬉しい。ちゃんと聞きました聞くことが大事です。つーさんハートありがとう、ありがとうございます。メイク、メイクをします、メイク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 、何したらいいんだろう。とりあえず眉毛、テレビ東京とかさ、テレビ大阪とかなのにさ、
富山は富山テレビなんですよね。むずどういうこと。ほら出た、こんな時間からメイクってどこに行く。だからあの撮らなきゃいけない写真を忘れてたの、書いとこう。落ち着いた雰囲気、まあなんか前回と同じディレクターさんだったんですね。ディレクターさん、ディレクターさん、何なんていうの、あのナレーションの時に指示出してくださる方だったんですよ。そうだからあのなんかあなんかゆっくりな感じでみたいな、なんか多分そういう感じなんだなと思いながら喋ったらいい感じと。落ち着いて喋ろうって思いました。でもタイトルはやっぱこっからだぞっていうのもあるので、ちょっと元気っぽさは入れつつ、はい、とても楽しくさせていただきました。ナレーション仕事で意識していることまだ3回目なので、私なんかが意識するほどのこととかもわからないんですけど、私なんかがそうなんかここ意識してますっていう人間に慣れてないのでちょっとなわからないんですけど、でもそうだな、なんかやっぱりゆっくり、なんか私の声がメインじゃないから別に、そうロケをしている3人の雰囲気だったりそれを伝えるっていうのがメインだから、それをなんだろう、私の声でなんか邪魔しないようにっていうのは考えてます、考えました。ネバーストップさん、リラックマ風船ポー、ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。そう私の声はもう5番目ぐらいなので、その番組において重要度、もう見せなきゃいけないのはとにかくなんて言うんだろう、そこじゃない町工場の DX を見せなきゃいけない。じゃそのためにその3人がロケに行ってくれてみたいな。まあ、ピョンズ的にはもちろんナレーションメインで聞いてほしいんですけどね。そうですよ、でもその普通にテレビを見ててあなんか面白そうな番組だからやってるから見ようって思った人からしたら、私の声なんてもうあのあれなのでメインじゃないので、富山テレビは富士系、そうですね、富士テレビ。それはいやちょっとわからない、見逃し配信に関してはちょっと私もわからないので何も言えない。どうしよう。
なんか肌やってないからメイクしてる感ない。でもやり、そう、落とすのめんどくさいからやりたくない。はい。そう、別に写真のためだけなので、あの、落とすのめんどくさい。人に会うとかだったら、そう、ちゃんと肌のトーンとか整えてとかやるかもしれないけど、合わないから大丈夫。1402日、ありがとうございます。この間毛利さん見たけど可愛かった、ありがとうございます、嬉しい。あ、可愛かったって書いてなかった。よかったよしか書いてなかった。やばい、勝手に脳内変換しちゃった。トラック野郎さん、リラックマ風船ありがとうございます、ありがとう。ふわふわちゃん、ありがとうございます。コールは全部ハルピョンに聞こえるし、コメントは全部可愛いに見える。マジ重症すぎる、ほんとやばいね。でもアイドルの鏡すぎる。アイドルの鏡すぎる。ナレーターのハルピア見て聞きました、ありがとう。ありがとう。ね、公演、次 B 公演いつだろうね。マジ決まってなさすぎて。なんか仮予定みたいな、 B 公演3月のこの時にありますみたいなのを聞いてるので、その日はもう空いてるんですけど、はい、だから全部出る気満々なんですけど、でもやっぱしばらくエリコちゃんが出なかったらまたエリコちゃん忘れちゃうかもしれないっていうのもあるからさ、私が出ない時もあると思うから、それはね 100% ほんと 100% とは言い切れないけど 85% ぐらいの確率では出ると思います。全公演、ほとんどの公演か、ほとんどの公演 85% ぐらいの確率で出るので、皆さんぜひ B 公演が発表されたら、あ、開けとこうって思っていただけたら嬉しいです。わかんない、そこら辺は。やっぱ一応まだ B 公演、 B メンバーじゃないじゃないですか、えりこちゃんも。まあもちろん B になるかもわからないし、そう、研究生、そうそうそう、だからまあ基本的には B メンバー回していくんじゃないかなとは思いますけど。でもじゃあ例えばね、例えばもう本当に、B のポジション、チーム、あのチームじゃない、なんだっけ、ナーミンとユキリンさんのポジション、もうナーミンもユキリンさんもセナタンも出られませんってなったら、もう私がそこに行ってエリコちゃんが私のポジションで出てっていうこともあるかもしれないので、まあ橋本さんわかんないけどね、そんな3人とも出られませんみたいなことあるのかって感じなんですけど、橋本の共演はまだ捨てないでください、その可能性は。とかセナタンのポジションの人がもうほんとセナタンしか出れない
でも B ポジもその人しか出る、もう誰も出れないってなった時、私だってだって香織ちゃんと出れると思ってなかったもん、公演。びっくり。なんかいろんなポジションを覚えたい気持ちはあるんですけど、どこ私そうやばい、何も今何も伝わらなかった。どこを覚えたらいいのかとかもわからないし、私自身のポジションがあれだし、うん、いないからなんか何とも言えない感じ。ほんと16人で公演回してた時って どんな時そんな時代あったんですねって感じ。ほんとそのレベルですごいと思います、今考えたら。マジでありえない。マジでメンバーこんなにいるのにメンバー足りないんだって思う。こんなにメンバーいるのにこんなに足りないのって思っちゃう。アーターさん、黄色い鳥ピヨピヨ風船ありがとうございます。ありがとう、うん、こんなにいるのに足りないのって感じじゃない。16人公演、みんなはどっちがいい？ 16 人の方がいいの？なんかこの話なんか日々してる気がするんですけど、毎回なんかこの公演の話するたびにこの16人公演がどうの話してる気がするんですけど、絶対8人でいいんだが。だって考えて、いやもちろん同じ料金払って16人のメンバーに会えるっていうのは確かに強いかもしれないけど、でも推しメンが後ろに行くんだぜってなったら絶対8人でいい。いやそりゃさ、ゆいゆいとかさね、センターに入れるメンバーを推してる人だったらさ、別に16人でもいいじゃん、推しがたくさんのメンバー率いてる姿を見たいんだって思うかもしれないですけど、16人になったらハルピョン3列目の右端だぜ、左かもしんないけど、でしょ。ハルピョン見えなくなっちゃう。よし8人で行こう8人で行こう。センターかもしれないぜ、一曲だけねあったとしても雫の16人ぴょんちゃんに十クロをやってほしいです。十クロやったじゃんドボンライブで頑張った。もうあのあれはもう頑張ったオンデマに回数映る回数減ります。確かに
通、チームで全通やってほしい、私チームで全通やりたいですって書きましたよ。なんかサンタさんへのお願いみたいなやつに、軍事サンタさんへのお願いみたいなやつで、チームでツアーがしたいですって書きました。イエイ、みんなの願いやりたいよね。てかやってみたい、うん、確かにそれ自己紹介供給型もういいってなる。喉潰れそう、自己紹介で喉潰れそう。8人で MC やってたってこと？ってことは前後半 MC、 そうだっけ？忘れちゃった、絶対私喋ってないじゃんあれそうでしたっけ？4人ずつじゃなかったっけ？忘れたな。 MC ない人とかもいましたっけ？あれどんなだっけ16人公演って。忘れましたね。お見送りそろそろ最善に、いや多分それはとまだだと思う。さすがに多分無言のお見送り、その声出ししてないお見送りだったらもしかしたら戻してたかもしれないけど、声が出せるようになってるから、そうだから多分まだじゃないかなと思います。うん、MC8 人でしてたの、やば、人をすご、全然覚えてないや。だって K 公演全然出てなかったし、その時だから8公演の記憶ですよね。全然覚えてない、ごめんなさい、マジで覚えてないです。だからそんぐらい喋ってないんだと思います私多分喋ってないわ、8人だった時。絶対これテロップ書いてなかったらさ、もう今もうすでに10個ぐらい来てたよね。メイクして今からどこ行くの？絶対来てた。よかった、書いて。よし、あとまつげ、
テロップ見えてないよ。だって嘘だ、絶対嘘だ、書いてるもん。本当？テロップあるよ。ほら嘘だった。書いたもん。更新してみて、出てくるかも。更新したら。とかショールームアップデートしてる？ショールームアップデートしてもらって、更新してもらって、そしたら出てくると思います。配信しながら書いたから、もしかしたらそれより前に入ってくれてた人とかはあれかも。見えない予言症が起こってるかも。髪型もやらなきゃ。アイロン持ってきてる、ちゃんと大丈夫。どういうこと？あ、そうなんだ。このあれないんだ。この絵文字。あらららら。カナピズーデスさん、リラックマありがとうございます。多分端末っていうかあれだと思います。機種によって違うだと思う。めっちゃ全然マジで肌何もやってない。いや、明日朝早配信、この間みたいな早早配信です。頑張って起きてください。自分にも言った、今マジ自分にも言った。頑張って起きてください。頑張って起きます。
朝早配信、朝得意じゃないです、全然弱い、朝マジで苦手、本当に無理。でもやらなきゃいけないことがあるってなると頑張れる、てか頑張んなきゃって思う。え、待って、これさ今日メイクしなくてよかったかも。待って、明日でよかったじゃん明日撮るのでよかったじゃん、今日今メイクしなくてよかったじゃん、マジで。え、待って、明日でよかったんだけど。え、明日も朝メイクしようと思ってて、普通にてかメイクするぞって思ってて、締め切りも別に今日までじゃないから。え、待って、明日でよかったじゃん。え、今思った。え、待って、最悪、メイクしたんだけどこの時間マジ返してほしい。え、明日でよかったんですけどエンドレッドさん、ピヨピヨひよこ黄色い鳥、ありがとう、風船ありがとうございます。え、つら、え、マジつら。え、でも肌何もつけてないからこのまま寝ても平気。あ、でもまつげやばいからダメですよね。え、死んだ、生きてるんですけど、まあいいや、今日と明日撮って、でも明日早いからやめよう、やめよう、大丈夫、今日でいい、今日撮ります、大丈夫です。今日と明日撮って顔の美女が良かった方を使おうかなと思ってそう、でも明日はまあそうします、今日と明日撮って顔の美女が良かった方を使いますね。はい、最悪、やらかした。え、マジで明日でよかった。え、今思い出した、せっかくだから出かけてきた。え、そうしよう、出かけてきよう、出かけてきようだって、出かけようかな、行くとこもないわ。今マジ悲しい現実してる。かっぱえびせん、え、この間コンビニでなんか普通にお菓子を買おうと思って、お菓子買ったらかっぱえびせんを見つけました。ゆきりんさんがいました。はい、先輩がいたコンビニに。そう、うわーってなりました。うん、でも私全部食べれないんですよね、ゆきりんさんがかっぱえびせんとコラボしてるやつ、辛くて、にんにくとかわさびとか明太子とか全部食べれないですと思いながらいつも出会ってます。あとなんか差し入れみたいな、なんていうので、あのあそこに事務所に置いてあることが多いんですよ。なんかどうぞ自由に持ってってくださいみたいな、もう一個も取れませんと思いながら悲しい現実って思いながらいつも見てます。え、明太子も無理でした、辛かったです。でもさ、最近さ、なんかさ、最近なのかさ、ちょっと前までなのかわからないけどさ、なんかさ、あるじゃないですか、あの何でしたっけ、なんかそのお菓子をくずくずにして、それをご飯の上にかけてお茶漬けにするみたいな、あるじゃないですか。それだったら食べれるかも、明太子ワンちゃん、え、超ワンちゃん。明太子嫌い、いや辛いのが苦手なんですよね、明太子が嫌いっていうより。だからその明太子こんだけとご飯丼一杯はいけます。わかります、言いたいことそう、その明太子自体が嫌いなわけじゃなくて、辛いのが苦手なだけなので、別に
まあ、たらこを変えようって話なんですけどそうそうそう、まあ、やったことないですけどね、お菓子粉々にくぞくぞポポポってフラフラフラってやって、やったことないですけど、もうお風呂も入っちゃったの私今日、サラサラでしょ、ドライヤーしたてなのにメイクをしてる今自分、もう一回顔を洗わなければいけない、めんどくさい、頑張るよ、じゃがりこの中にお湯を入れてポテサラ風にできるという授業を学んだ、あれじゃん、じゃがりこ、え、もういつでも寝れます、マジ寝る準備万端、あと歯磨くだけ、ご飯食べてないけど今お腹空いてないから、そうでもちょっとお腹さっき空いてて、でももう全然空腹紛らわしちゃって、でも冷蔵庫の中に確かこの間買ってたゼリーが、そうこの間買って食べなかった、そのまま姉ちゃん家から持って帰ってきたはずのゼリーが入っているはずなので、それをもしもお腹空いたら食べます。今お腹空いてない、昼がっつり行ったんですよ、そうだからです、昼がっつり食べました、うん、てか今日テレビ見てたらさ、お昼トムさん出てた、うん、トムさんだって思いながら見てたんですけど、なんかそしたらその卒業公演を何日後に控えた、2日後、卒業コンサートを2日後に控えた、え待って、そうじゃん、卒業しちゃうんだトムさんって思いました、実感した、うん、てかマジでトムさんの発言がマジなんか本当なんて言うんだろう、もうなんかすごい大人、なんて言うの、一人のタレントさんというか、なんて言うんですかね、すごいなんか大人だなと思って、すごいなって思いましたはい、こんなコメントはできないよ私と思いながら聞いてた、うん、頭いい人だなって思った、コメント聞いてて、え同じですでも言わないけど、
私も確かにそうだなと思いながら聞いてた。すごいなってトムさんってって思いながら聞いてた、うん、なんかそうやってコメントするんだって、思いながら見てた。生放送だし、先輩すごい方々のがおられるじゃないですか。あっこさんとかもうすごいじゃないですか。だから絶対もう100緊張する場所じゃん。だからそれがすごいなと思って、本当に私なんか本当絶対私ってなっちゃう。いやまずお前が出れるなって出れると思うなって言われそうなんですけど、まあそんなことも一言も思ってないんですけど、もしも私が出た時の話をしてるだけであって、はい、すごい今の私の髪の毛もすごいけど、はい、すいません、あのちょっと今日あれ忘れてきた、イブイちゃん忘れた、だから洗面台に置いてある。ひろゆきさんにあんだけ言えた、え、ひろゆきさんに私なんか言いましたっけ、全然覚えてないやなんか言いましたっけ、私ひろゆきさんに何も言ってないよ。論破されて終わり。大政さん、リラックマ風船ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。年齢どあ年齢どうこう、それはだってそうじゃんと思った。でもあれは目の前にいなかったからあれはもうオンラインだったから、そうひろゆきさんがだから言えましたね、うん、だってないじゃないですか、その書かれること。じゃあ、 あの AKB48 の橋本春奈ですって言えばいい話で、別にそこに年齢をつける必要もないし、私はいつからか年齢をつけなくなったしそう大抵年齢つけると驚か、なんか生誕の時とかにはだけは年齢つけるようにしてるんですけど、年齢つけると大抵驚かれたりするので年齢はつけずにいつも自己紹介してるんですけど、そのテレビのテロップにも書かれないじゃないですか別に。なんか、まあ、たまに書かれることはありますけど、でもそんなわざわざ書く、わざわざあんま書かないじゃないですか。だから別に AKB の年齢なんてそう気にしなくていい、そう思います。そうだ、横毛やってたままの温度でアイロン前髪やっちゃったから、すごい、熱い温度のまま前髪やっちゃった、熱っと思った前髪完成ほぼ。チークどうしようかなと思ってるんですよね、ここ、そうここをメイクするとめんどくさい。でも血色は欲しい。どうしよう。
ていう、まあいいや、考えます。完成。写真撮影する前にもう一回後でまつげ上げよう、ガンガンに。今も上げてるけど。できた。まつげ。全然いけちゃうでしょ、ファンデーション塗らなくても。よし、いいや。いけるいける、自分なら、橋本ならできる。え、本当に明日でよかったじゃん。まあいいや。なんか最近っていうか昨日、あれなんですよ、春服にそうシフトチェンジそろそろしなきゃなって思ってて、そういろいろしてたんですけど、どんな春服が好きですか？なんかもうほんと服が分かんなくて私。そう、なんかもう難しくて、いやもちろん冬服ももちろん何着か残しつつで春服に移行させようかなって思ってて、そうまだ寒いので、寒い日もあるので、でもあったかい日もあるから、なんかちょっとずつね移行させようかなって思っているんですけど、なんか春服、どんな春服がみんな好きなの？黄色いワンピース、チェック、むずいむずい。こういうのって送ってください、写真ここに今。え、かっこいい系も挑戦したいですよ、できるんだったらね。私がストリート系似合うんだったら、
パーカーとかボーイッシュなのも可愛いと思います。キャップからかぶってトレーナーみたいなのしたことないです。ないです。え、めっちゃ見るんですよ、そのなんか春服コーデみたいな。でもじゃあこれ持ってるかって言われたら持ってないし、この服みたいな。え、じゃあこの服を買うところからまず始めなきゃいけないんですか私は、みたいな。そうってなるの。わかります、そのこの葛藤。 YouTube とか見てて、え、でもさ私この服持ってないじゃんって、ってことはまずこの服を買うところから始めなきゃいけないってことみたいな。え、みたいなってなって、もうはやめたって思っちゃうんですよ。そう、分かって誰かこの気持ち。結局やらない、うん、着てほしい服をプレゼント。あ、それはもう彼女みたいな彼女みたいになっちゃうけど、確かにそれもあり。それそのままそのままそのセットで着るわ。2年前に着てた、お話し会で着てたオーバーオール白シャツ。インスタ載っけてます。2年前っていつ2年前っていつは新た2年前だわ。どれだろう、今何年、2013年、あれ2023年、2021年、もうちょっと前か。オーバーオール、そんな日あった。これ、あ、もうでもお話し会って言ってたよね。あ、これかな。いいじゃん、なんか春っぽい。これですわ。春っぽい、春っぽい。確かに。デニムは履きますか？デニムはあれば履きます。はい、あれば履きます。なかったら履かないです。でもそう、デニムのだから分かんないからワンピースでいいやってなっちゃうんですよね私。本当にそう、マジやめた方がいい。これシグ SR さん、ふわふわ風船黄色い鳥とコリガクマ、ありがとうございます。そうそう、だ、間違えた。あ、お腹鳴ってる。お腹空いたのかも。あ、ご飯食べよう。キタスト小江さん、ハートありがとうございます。一条寺ひかるさん、リラックマ風船ポポリン、ありがとうございます。去年の3月のアンロケ一緒に見よう配信で着てたやつはすごく好き。それは何ですか？去年の3月のアンロケを一緒に見よう、去年の3月の
去年の3月どれだ、これ5月、舞台は5月、ここら辺アンロケ一緒に見よう。待って、それって仕事ですか、アンロケ一緒に見よう配信は。ちなみに、あ、これか、これだ。え、聞いてください、私あのレザーのスカートどっか行ったんです。あ、フェイクなんですけど、これそうレザーのスカート消えたの、どっかに。悲しい現実。この服ですね、ちょっと見えるか分かんないけど。あ、橋本さんです、顔、顔です。なくなった、どっか消えた、マジ辛い、悲しい。だからもう最近メンバーのなんかインスタをめっちゃ見るようになって、なんかどういう私服着てんだろうって。待って、髪の毛毛先赤にしたくなってきたやばいそう、なんかどういう私服みんな着てんだろう普段ってよく見るようになって。でもそしたらなんか、わ、私この人マジ一番おしゃれだなって思ったのが、後輩なんですけど川原美咲、やばい、あ、お腹鳴ってる、すごい、なんか一番おしゃれだなって思いました。なんか何でも着こなしちゃう、なんて可愛い系もストリート系も何でも着こなしちゃう。なんかレイちゃまとかはもう顔かわ、なんていうの、顔がもう完成させられすぎてて、もうあのなんていうんですか、もうお嬢様のお洋服っていうのがそればっかりなんですよ。そうもうお嬢様が着てますみたいな、お洋服みたいな。で私はワンピースばっかりなのでもミスさんはもうやばい、雰囲気とかももう超もう完成みたいな、もうなんか川原美咲ですこれがみたいなのがすごくて。そう、今ちょっとレイちゃんがストーリーに出てきたから言ったんですけど、お腹鳴ってる。ひな子もそう、もうなんかお嬢様ですみたいなもう感じ。ミスターと買い物、え、本当にマジミスターと買い物行きたい。てかミスターが着なくなった服欲しい、後輩にもらうやつやばい本当に、え、本当にそう。ミスターがもう着ないなこの服みたいな服欲しいって思うんですけど、ミスターってマジでなんかすごい着回しもめっちゃ上手で、え、こんなに褒めるのもちょっと恥ずかしいんですけど、褒めてる方も恥ずかしいんですけど、すごいんですよ。なんか、え、このベルトなんかこちょっと前も見たなみたいなベルトがもうなんか何年も前から登場してるの。だからもうすごい着回しがめっちゃ上手なんですよね、川原さん。そうそうそう、本当にすごいです。だから私の服全部見せるから、もう、え、確かに夢見るの動画、え、待って、それあり、夢見るの動画で私の服をもう全部もうあの事務所に持ってくから、一旦春服をね全部持ってくから、コーディネート、橋本春奈をコーディネートしてくださいっていう夢見るの動画、え、あり、あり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 、ぜひぜひ夢見るの皆さんやってくださいやば、私しか満足しない私とピョンズしか満足しない動画これピョンズはハルピョン夢見るで見れて嬉しいっていうえ、めっちゃいいじゃん、1週間コーデ組んでほしいです
そしたらだって3週間生きていけるわけじゃないですか。もう春オッケーじゃん。春クリア。そうそうそう、それで春クリア。もう私は夢見るのおかげで春過ごせる女。やばい。めっちゃおもろい。あり、マジあり。え、どう？ちょっと毎年言ってんな。でも私なんかもう分かんないんですよねって。てか毎年ってか毎シーズンてか毎日言ってる。でもその服を持っていく労力マジ欲しい。無理。そうなんですよね、宅配便か。え、どっちがあれかな、宅配便で送るか、そう服をね、か、もう普通に地元のなんかめっちゃ広めの体育館みたいなところを貸し切って3人の交通費を払うか、どっちの方が安いんだろう。どうだろう。え、だってさ、そこで夢見るはじゃあ富山に来ましたって動画も撮れるし、え、そっちの方が良くない？どう？あり？いや、ちょっと実家は無理。ごめん。実家は無理。あ、宅配便の方がさすがに安い。あ、そりゃそうか。3人の、しかも、なんか石川、福井とかだったらいいけどさ。佐賀、福岡、愛知。宅配便だわ。それぞれ3人波動で優勝してもろて。ま、川原さん、え、てか3人で出てもろて、宇多田さんちょっと頑張ってもろて、足の部分だけちょっとありあり。再生回数ガンガンに回すから。確かにうちのピョンズがもう再生回数バカ回すから、お願い、夢見るさんの経費でちょっと富山まで来てもらえませんか。すいません、よろしくお願いします。あり。めっちゃお腹鳴ってる、はずい。そんで見て1本だけ全然負けてなかった、受ける。ニックさん待って、ミラーボール2つありがとうございます。ありがとう。え、ちょっと企画書出そうかな、夢見るに。これバズったらさ、もう最高じゃん。しかも夢見るも嬉しい。ワンシーズン1本撮れば。でも編集めっちゃ遅いんですよね、夢見る。ダメだ。だから私が冬の段階で春服のコーディネート企画をやらなきゃいけない。そう、ダメだ。そう、自分たちで編集やってる分やっぱ鉄のねあれがあったりとかするから、コンサート今やってるんですよね、今日、昨日、今日だ。その編集私がやる、やばいでしょ。どんなあれ、どんな動画ってなるわ。待って、お腹空いてきた。でも9時からドボンを1時間やったら、はるぴょんはどれだけ順位を上げれるのかっていうことをやりたいんですよ。
え、一回終わろうかな。で、この15分でご飯を何か食べれるものあるかな。まあ晩ご飯残ってるっしょ、きっと私の分の。まあまあきっと残ってると思うので、それを食べてにしようかな。そうします。もうお腹すきました。今飲み物で空腹を満たしてるんですけど、そうだから頑張ってちょっと15分で食べてくる。で9時から、ドボンを1時間私が回してゴールデンベッドタイムに回したら、どれだけ今100位前後なんですけど、ランキングがどれだけ上がるのかっていうのをちょっと検証したいと思っているので、よし、ランキングいきます。1位トラックヤローアットゴリさん、ありがとうございます。2位エンドレットアットピョンズさん、ありがとうございます。3位アーターアットピョンズさん、ありがとうございます。4位一条にひかるさん、ありがとうございます。5位 A ダッシュアットピョンズさん、ありがとうございます。6位マックミックさん、ありがとうございます。7位ネバーストッパーと僕の入院公演日がない意見、そうやな、ピエン、ありがとうございます。8位ニックさん、ニックアットさん、ありがとうございます。9位スミちゃんと忖度促進舞台さん、ありがとうございます。10位ベベモンさん、ありがとうございます。11位カズさん、ありがとうございます。12位ともゆきさん、ありがとうございます。13位バージョン R さん、ありがとうございます。そして本日のラッキーと88位はじゃーん、りょけさんです。ありがとうございます。ということで皆さんありがとうございました。またこのあと9時ぐらいからやり始めるので、ぜひよろしくお願いします。はい、最後にキャッチフレーズします。うさぎのようにぴょんぴょん飛び跳ねるのは春。ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで6490人の皆さんにきっと期待がお届けしちゃう、富山県代表春ぴょんこと橋本春菜でした。それではまた9時から、もう必ず9時には絶対に戻ってくる気持ちでいるので、ちょっとお待ちください。本当1時間どれだけ頑張ったらっていう検証をやりたい、ただそれだけ。ということで、それではありがとうございました。また後ほどお会いしましょう。バイバイ、ありがとう。戻ってくるから待っててね。他の女のとこに行くなよ。バイバイ。